何も入ってはならないというクリアゾーンなんですが、沖縄の住民が3600名、公共施設が18もある、アメリカ国内法では即刻撤去すべき問題です。沖縄戦が戦われたのは、広島、長崎の少し前です。沖縄県民の犠牲者は12万名、県民の4人に1人が命を落としました。いまだに犠牲者の遺骨収集も終結しておりません。普天間基地などの米軍基地は、戦時中と戦後に住民の土地を銃剣とブルドーザーによって強奪されたものです。今、沖縄県内には全国の米軍専用施設の約 74% が集中しており、基地面積は沖縄本島における地域面積の 18.4% を占めております。このこと、それ自体が沖縄戦の犠牲の固定化なのです。普天間基地はその象徴であり、生活の場そのものを奪ったものであり、今なおその周辺の住民生活を寸断し、破壊しています。そして米軍当局でさえ世界一危険と認めている基地です。沖縄県民は県内移設を許しておりません。1990